ほら。すごい。上手。ママ下手だね。ババとやるのね。すごいね。すごいでしょって。ねババにやってっつってる。何？パパまだあんた玄関に降りてしまうから。もうちょっと後だよ。もうちょっと。あと10分ぐらいで帰ってくるよ。おいでー。パパもうちょっとしたら。